中卒でも体調くらい管理できるだろ。底辺がエアコンを使うなんて、贅沢すぎなんだよ。俺の耳に入った問題発言。ふと見てみると、ある社員が内線で話している。こっそりと会話内容を聞いているうちに、俺は大変な事態が起こってることに気づいた。それと同時に、その社員の偏見が、許せなくなった俺は、ある行動に出るのだった。俺は33歳の一児。小規模ではあるが、通販会社を起業して数年の、新米経営者である。俺は、人材を雇用するにあたり、どうしても譲れない信念があるのだ。それは、人柄と熱意。そんな信念を持つようになったのには、もちろん理由がある。遠い昔、まだ学生だった頃、俺が所属していた部活で、こんなことがあった。おい、一年、お前ら生意気なんだよ。俺らの荷物を運ぶのも、お前ら一年の役目だ。さっさと運べよ。使えねえな。部活によっては、上下関係が厳しいものもあるが、彼らの態度は厳しさではなく単なる威張りだった。3年生が在籍していた時は、後輩に優しく、先輩には敬意を持っていた2年生。しかし3年生が引退した途端、一部の2年生の態度が、横柄なものに変わった。もちろん中には変わらず、分け隔てなく、接してくれる先輩も多くいたが、俺はその経験から、人を見る目を自然と身につけたのだろう。大卒だから偉い、高卒だから劣っているとか、そんな思考は、全く持ち合わせていない。故に、採用条件欄にも学歴不問、と、毎回忘れずに明記している。その甲斐あり俺は、いい社員に恵まれたと、そう自負している今日この頃だ。社員の中でも、特に真面目な水田真紀子さんは、俺の信念を深く理解してくれている。彼女の最終学歴は中卒だ。私の実家は、採用面接の際、彼女が語ったエピソードは、聞いていた俺の心に、かなり響くものだった。用意されていた回答ではなく、彼女自身の言葉で語っているのが伝わった。この人は採用だと、再試決定前に決めたくらいだ。そしてもう一人、信頼している社員が、社長、そろそろ次の商品選定時期ですね。酷暑続きですから。暑さ対策グッズ中心で、営業担当に商談するよう、伝えてみます。ありがとうございます。お願いします。いつも率先して動いてもらって、助かります。俺の言葉に穏やかな笑顔を向ける男性社員。彼は管理部の課長を務める、伊藤直人さん。この会社の立ち上げ当初からいるメンバーで、大卒だからかは不明だが、やはり頭の回転は早い。しかし、その時の俺は、さて、底辺でもできる仕事を用意しないとな。伊藤さんが何かを言っているのが聞こえたが、独り言かと思い、そのまま放置してしまった。今思えば、水田さんが入社してから、彼の思考が、どんどんと歪んできていたのだ。ある日、俺は気づいた。最近、水田さんが自席にいないな。出退勤時には挨拶をしてくれるので、欠席や早退などではないのは確かだ。俺の会社はこじんまりとしたオフィスのため、社長席も同じ空間にある。そのため、社員全体の様子が見渡せるのだ。俺はなんとなく気になって、伊藤さんに聞いてみた。伊藤さん、最近水田さんがいないけど、どこかで作業をしているんですか？すると伊藤さんはうなずき、返答する。
そうなんですよ。夏に人気の出る商品。これまでの傾向を抑える必要があるでしょう。彼女には資料室で、過去の売上分析をしてもらってます。資料室とは言っても、かなり雑然とした、しかも狭い空間だ。でも、そこにもエアコンは設置されている。ブラインドもあるし、暑さもしのげるはずだ。俺はそう判断し、伊藤さんから離れたが、どうも言葉にしづらい違和感を覚えた。普段の会話では特段気にならないのだが、水田さんが絡んだ話になると、なんとも言語化できない、いつもと違う表情をする。冷酷、蔑み。何か含みのある笑顔。でもどう説明したらいいのか、俺自身わからない。その日は、心に広がったモヤモヤをそのままに、仕事に集中することにした。翌日、真面目な水田さんらしく、いつも通り、定時よりも早く出勤してきた。しかし、これまでのように覇気がなく、少々体調が悪そうだ。水田さん、体調が悪いの？俺は心配で、思わず彼女に声をかけた。社長。おはようございます。おはよう。顔色が良くないけど。具合が悪いなら、無理せずに休んだ方が。そう言うが、彼女は仕事をすると主張する。大丈夫です。任された仕事くらい、ちゃんとこなさないと。ご心配ありがとうございます。元気でけなげな返事が返ってきたものの、やはり声に張りがないのは気になるな。俺が悩んでいると、彼女は一礼し、ノートパソコンを手にオフィスから出て行った。あれ？思わず声に出してしまった違和感。資料室で作業するには、少し疑問を感じるほど、彼女は大荷物を抱えていたのだ。女性の持ち物についてはよく知らないが、小さめのバッグを持っているのならわかる。しかし彼女は、中身がパンパンに詰まった、トートバッグを2つ、両肩からかけていた。何を持ち込んでいるんだろう？しかし女性のバッグの中身を聞くのは、ご法度だと思い、俺は特に何も言わなかったのだ。今日は本当に暑いな。水田さんを見送った後、俺は思わずつぶやく。今は始業直前の9時だというのに、スマホで確認した現在の温度は35度だった。それからは、水田さん不在のまま、オフィスには通常通り時間が流れる。そろそろ昼食だな。と思っていた正午前のこと。伊藤さんの席に内線が鳴った。君なら大丈夫だ。そのまま続けてくれないか。今ここにいないのは水田さんだけなので、おそらく彼女と話しているんだろう。業務の質問でもしているのかな？そう思い、俺は特に気を止めなかったのだが、彼の言葉が徐々に、トゲトゲしく変わっていく。甘ったれたこと、言ってんじゃねえよ。ここ数年、この時期は同じだろうが、それくらい推測して動けよ。やはり、最近の伊藤さんはおかしい。水田さんの話題になった時の表情。そして今の言葉。多分相手は彼女だろうから。俺は伊藤さんの言葉に、少し耳を澄ませる。するとついに、彼の口から信じがたい言葉が飛び出す。ガタガタうるせえよ。中卒でも体調くらい管理できるだろ。底辺がエアコンを使うなんて、贅沢すぎなんだよ。エアコン？俺は嫌な予感がして、すぐに内線の会話を聞いた。社長席の電話だけだが、理不尽なクレームの際、俺が対話内容を聞き、対応するという目的から。俺だけは、
内線の会話をモニタリングできるのだ。伊藤課長。今日は超真夏日なんです。持ってきていた保冷剤。全部溶けちゃって。お願いします。エアコンを使わせてください。この暑い中、彼女は狭い資料室で、エアコンもつけずに作業していたのか。俺が呆然とする中、伊藤さんは、彼女にこれ以上内酷な言葉を投げた。中卒の底辺がエアコンとか。身の程知らずだな。はい。却下。そのまま頑張りたま。水田さん、大丈夫か？俺は、伊藤さんの言葉を待たずに、彼から電話を奪って、資料室の彼女に声をかける。社長。ですか？ああ、私だよ。すぐに行くから。もう少し頑張れ。待ってなさい。そうして受話器を置いた俺は、伊藤さんへ目線を移す。おそらく、我ながら冷めた目をしていただろう。社長。これは。伊藤さんがブツブツ言い出したが、俺だって言いたいことがある。中卒って、そんなに格下なんですかね？エアコンも使えないほど、人権がないですか？自らの悪事が俺に知られ、酷暑だというのに、伊藤さんは青い顔をしている。でも彼は何も言わないし、今はすぐに水田さんを助けないと。なので俺はすぐに本題へ。伊藤さんの理論はわかりました。なので、あなたのお考えに基づき、このオフィスのエアコンも消しますね。そして俺は、本当にエアコンを停止した。あ、リモコンも自分が預かりますから。少しエアコンが止まっただけで、熱気に包まれるオフィスに、全員パニックだ。社長。どうして？伊藤さんも熱がりながら、相当。だから俺もきちんと事情を説明してあげた。どうしてって。自分もエアコンを使う価値がない人間ですから。だって、自分も中卒ですからね。嘘だろ？という彼の声が聞こえた気がしたが、俺は振り返らずに、資料室へ向かった。そうだ、少しは役立つかも。俺は自販機でスポーツドリンクを大量に買い、資料室のドアを勢いよく開ける。水田さん。社長。そこには、ぐったりと壁にもたれかかり、苦しそうにしている水田さんがいた。こんなになるまで、俺はなんで気づけなかった？自分への憤りも感じたが、今は彼女の命が優先。俺は資料室のエアコンをフルパワーでつける。なんとも卑劣なことに、伊藤さんはリモコンを奪い取っていたのだ。彼女がエアコンを利用できないように。こういう時は確か、ゆっくり飲料を口に入れるんだったかな？俺はスポーツドリンクを回旋すると、彼女の口元に持っていき、ゆっくり流し込む。社長。す。ません。か細い声で返事があり、意識もかろうじてあるが、このままだと危険だ。水田さん、もう大丈夫だ。すぐ救急車を呼ぶから、私がそばにいるから。俺はそう言い、スマホを取り出す。すみません、救急車をお願いします。20代の女性で、熱中症の症状が出ています。救急車の到着まで、俺は電話越しの隊員から聞いた応急処置を行う。服の上からではあるが、冷たいペットボトルを脇などに当てて冷却。その間にふと彼女の作業スペースを見ると、床一面に保冷剤が無数に転がっていた。俺と同じくスポーツドリンクも用意していたが、トートバッグの中身はこれだったのか。彼女がしなくていい準備をしていた。
それに気づけなかったことにも、俺は苛立った。俺は、一体何を見てきたんだ。そうこうしているうちに、救急車が到着。俺は彼女を抱きかかえ、隊員が持ってきたストレッチャーに乗せる。他の社員が、情報量の多さについていけず、頭が追いついていないのが、顔を見てわかった。エアコンは突然消される。そして、同僚が救急車で搬送されようとしている。しかし、資料室へ駆け出す前の俺の言葉で、なんとなく察しはついていたのだろう。伊藤課長が水田さんに業務指示していた。それは知ってたけど。まさかエアコンを使わせてなかったなんて。信じられない。何を考えてるの？俺は近くにいた社員に、エアコンが使えるよう、リモコンを渡す。彼、伊藤さんの愚行に、みんなを巻き込んだ。それは、本当に申し訳なかった。今日は本当に暑い。すぐにエアコンをつけるんだよ。そう指示した俺は、今度は伊藤さんへ。あなたには、明日話をしないといけませんね。そう、予告しておいた。全員が伊藤さんに視線を送るが、それは驚きと軽蔑に満ちたものだったと。付き添いのために救急車へ同乗した俺の、視線の端っこに映ったのを見て思った。病院で処置を受けた水田さんは、大事をとって、一日入院をするだけで済んだ。彼女自身が持ち込んでいた保冷剤で、多少は予防できていたこと。これは危険だと、伊藤さんに連絡したのが、取り返しのつかない状況になる前だったこと。そして俺が即座に救急車を呼んだこと。それらのラッキーが重なった結果だったと思う。翌日俺が社長席に着くと、伊藤さんがやってきた。社長。昨日は、事態が事態だ。どう切り出せばいいのかわからないのだろう。俺は伊藤さんの言葉を待ったが、ずっともごもごしているので、俺から口を開く。伊藤さん、一旦席についてください。はい。改めて俺は、全社員に向けて報告した。皆さん、昨日は色々驚かせてすみません。水田さんですが、軽度の熱中症を起こし、昨日は入院しましたが、もう自宅で休んでます。命に別状はないので、ご安心ください。するとみんな一様に、安堵のため息を漏らす。よかった。あんな暑い場所で作業してたなんて。もっと早く気づいてたら助けられたのに。中には自分のせいではないのに、そう言い泣き出す社員もいる。本当に俺は、いい社員に恵まれた。ただ一人を除いては、俺はその一人に向かって、話し始める。伊藤さん。昨日内線で言ってましたよね。中卒にエアコンは贅沢だ。と。まさか内線を聞かれていたとは。という表情で、彼はまた固まってしまった。水田さんは、そんなに存在価値がないですか？少しでも自分が気づくのが遅かったら。彼女は命を落としていたかもしれないんですよ。すると、彼はまだ中卒を引き合いに出して、俺に意見してきたのだ。でも、水田さんは中卒だし、私はそんな人に信念なんてないと思います。このゴミを読んで、この人は、一言ガツンと言おうと思い、伊藤さんの顔を見直した。その時だった。彼の表情を見て、俺はスーッと背中が寒くなったのだ。今日も超真夏日なのに不思議だ。伊藤さんからは、いつもの笑顔は消えており、完全に無。
そして冷徹な表情になっていた。これは、本当に俺が信頼していた伊藤さんか？俺の目は節穴だったのか。若干のショックを受けつつ、俺は口を開く。だったら、中卒の自分にも信念がない。伊藤さんは、そう思っているんですか？すると伊藤さんは、迷うことなく言った。そうでしょうね。社長が中卒だと知っていたら、私はここに入社はしなかったでしょうし。俺はしばし無言になった後、椅子に腰掛け、過去を遡って話し始めた。伊藤さんの表変に他の社員もざわついていたが、みんな俺の話を聞く体制になる。俺の父は会社員だったのだが、運悪く、俺が中2の時不景気の影響を受け倒産。父はもちろん転職活動をした。しかし不況が世間に与えた打撃は大きく、父は、結局アルバイトを掛け持ちすることになったのだ。俺、高校には行かずに、中学卒業したら働く。中3の進路希望調査の時期に、俺は両親に就職希望の旨を伝えた。両親ははじめ、もう反対した。せめて高校だけは卒業しておきなさい。そうだぞ。大卒でさえ、今は就職なんだからな。両親の言い分はもっともだと思う。奨学金の制度で高校進学するという方法も、もちろん俺だって考えた。でも当時の俺は、両親の負担を減らしたい。その希望を優先させたのだった。とはいえ、まだ中学生の俺は、就職活動なんてしたことがない子供。中学の担任にも相談したが、前例がほぼなく、正直なところ、あまり頼りにならなかった。俺は自分でも様々な会社へ電話をかけまくり、面接だけでもしてほしいと伝えたな。でも、中卒では話にならないと言われ、さらに、受付の方に対話拒否をされることも多数。それでも俺は諦めず、電話をかけ続け、ついに200件目に届くか、という時、きちんと話を聞いてくれる会社に巡り合った。小規模の会社だったが、俺の話をじっくり聞き、社会勉強だと思って、ここで働いてみなさい。あらかじめ言っておくが、給料は安いぞ。そう言い、俺を雇用してくれたのだ。そこでは小規模ゆえ、仕事は多岐にわたった。電話対応、書類作成、仕事の優先順位の付け方。今思えばかなりお荷物社員だったと思うが、迎えてくれた社員は嫌な顔などしなかった。俺が少しずつ成長するのを、社員全員で見守ってくれている。そんな感じがしたと記憶している。俺はそこで長く勤務し、様々な知識をインプット。そして数年前に起業を志し、そこを卒業した。今の君なら大丈夫だ。失敗を恐れず、自信を持って頑張れ。そこの社長はそう言い、社員総出で俺を、未知の世界へ見送ってくれたのだった。昔の思い出に浸っていたが、俺は今、もうこの会社を背負う社長だ。自分の生い立ちなんて、自ら言うことじゃない。そう思って、特に話したことはありませんでした。でも私の過去や考えを聞いた上で、信念がないと、伊藤さんが思うのであれば、それは伊藤さんの自由意志です。ここを去るかどうか、進退はお任せします。これで退職を選ぶなら、それでいい。考え方は人それぞれだから。しかし伊藤さんは、なおも俺へ突っかかってくる。あれこれ長い話を聞かされましたけどね。結局中卒のたわごとじゃないですか。残念ながら通じなかったか。そう思った俺だが、
彼の口からは、予想外の言葉が飛び出したのだ。私は、中卒の最たる失敗例を見てるんです。しかも、家族という身近な存在で。すっかり感情的になった伊藤さんは、自身の家庭環境を吐露し始めた。伊藤さんには15歳の息子さんがいる。この春に高校へ進学したようだが、4月半ばあたりから、服装の乱れが目立ってきた。担任からも呼び出しがあったようで、奥様がその都度対応していたようだ。息子さんは、高校デビューと称し、クラスの不良たちと行動を共にするようになる。服装の乱れはその影響だが、それ以外にも問題行動は多々あった様子。深夜近くまで街をうろついたり、時には店の売り物を懐に入れたりと。その都度土日に、伊藤さんが奥様と共に、お詫び参りをするという日々が続いた。お前は、中学まで、あんなに真面目だったのに、もう不良たちとつるむのはやめろ。懸命に説得を試みる伊藤さんだが、うるせえよ、俺のダチを悪く言うんじゃねえ。お前みたいに退屈な人生を生きるなんて、考えただけでも虫唾が走るわ。親に向かってなんだ。その口の聞き方は、一人で大きくなったと思ってるのか。うるさい。黙れ。そんないさかいが絶えなかった。そして息子さんはついに、高校を中退したのだ。それも、入学してわずか3ヶ月で。せっかく入学した高校じゃないか。高卒でも厳しい時代だぞ。今は。奥様と一緒に、説得を試みるも、息子さんの意思は変わらずだった。うっせえな。行く気もないのに、無駄に学費を払い続けるとか、頭悪くね？だったら、その金を俺によこせよ。未成年の俺は、小遣いもらう権利あるよな。そう言い放つ息子さんを見て、伊藤さんは、もう手がつけられないと悟る。そして同時に、中卒は悪、という、歪んだ思考を持つようになったのだ。一気に説明。いや、感情を爆発させた伊藤さんは、さらに、酷な言葉を続けた。高卒も中卒もねえ。結局大学進学まで、到達しなかった負け組なんですよ。頭が空っぽで、ろくな奴がいないんだ。高卒の社員たちの表情が、彼の言葉で曇っていくのが、俺にもわかる。だから中卒底辺の水田も同類ですよ。大学入試という荒波に揉まれず、金稼ぎを選んだ。どうせ合流したいだけでしょう。そんな奴が、私のような大卒と同じ土俵に立つ？舐めた考えをしないでいただきたいものですよ。俺のことはともかく、他の社員の人権まで、ボロボロに言う伊藤さんに、俺は憤る。でも俺は社長だ。ここで、俺まで感情的になったらいけない。落ち着け、落ち着け。そう思った矢先だった。うちの息子を、オタクの息子さんと同類だと、勝手に決めつけるのはやめてもらえませんか。ある一人の社員がゆっくり、そして静かに、伊藤さんへ向かって声をかけた。父さん。俺が思わず漏らした言葉で、社員たちは、一斉にその社員、父と私を交互に見始める。そう、特に公言はしていなかったが、俺は起業時に、父を社員として雇用していたのだ。これは俺の判断だ。俺が学生の頃はアルバイトでなんとか、まとまったお金を稼いでくれていたのだが、今や父も58歳、体力も低下してくる年齢。それならばと、俺が父をスカウトした。しかし、俺たちが親子だと知ったら、周りが気を使うだろうと、関係は伏せていたのだ。
父は俺の顔を見て、少しだけ微笑むと、伊藤さんに向き直って続けた。中学生ながら、うちの息子は勇気を出し、先を見据えて社会に飛び込んだんです。ふらふら遊んでいるだけのオタクの息子さんと、私の息子を同じだと思わないでいただきたい。思わぬ人物のカミングアウトに、さすがに伊藤さんも驚いているようだ。さらに父は、水田さんについても言及した。それに、水田さんの仕事ぶりは、私の目から見ても、本当に素晴らしいです。いつも指示されたことだけやるのではなく、その先のことを考えながら業務を進めて。父の言葉に、他の社員も大きくうなずく。あなたねさっきからごちゃごちゃと。社長のコネでも、私はあなたの上司ですよ。伊藤さんはなおも文句を続けるが、ついに父も声を荒げた。確かにあなたは私の上司です。言葉が過ぎた点があったのは謝ります。でも、学歴なんて、社会に出たら関係ないです。特に、この会社では。そう言い俺を見る父。あとは頼んだぞ。という言葉が聞こえてきそうだ。伊藤さん。自分のことを中卒だと、格下に見る分には、一向に構いません。でも、水田さんを命の危機にさらしたのは事実。彼女には誠心誠意、謝ってください。しかし伊藤さんは、俺の言葉を聞き鼻で笑う。ははは。それはできませんね。やっぱり、この人は、ダメだな。昨日、水田さんの応急処置をしたのは自分です。どんなに彼女が危険な状態だったか。自分が目撃者として、警察に事情を話す、そういう手段もあるんですよ。警察という言葉に、少しひるんだ伊藤さん。それを見た他の社員も、口々に不満をぶつける。私、高卒ですけど。伊藤課長は、私をずっとそういう目で見てたんですね。こんな時代錯誤の課長の下で働くのは、正直勘弁ですね。気分が悪いです。集中放火を受けた伊藤さんは、うるさい、うるさい、うるさい。こんな底辺会社。こっちからやめてやるよ。そう叫び、オフィスから出て行ったのだった。彼が出て行った後、オフィスは違う意味で騒然となる。社長のお父様だったんですね。全然気づきませんでした。でも、そう言われると似てるような。俺と父の関係に、みんな興味津々のようだ。しかし、これだけは伝えようと俺は口を開いた。父の体が心配だったのは本当です。でも縁故採用をするのは違う。そう思い。皆さんと同じ試験を受けてもらいました。父も当時を振り返りながら苦笑。久々でしたよ。あんなに勉強したのは。軽く笑いが起きた後、父は真面目な顔で語る。社長。息子には、私のせいで苦労をかけました。でも、だからこそ今、こうして息子が成長し、立派に社長業をしている姿を見て嬉しいです。すると他の社員たちも賛同してくれた。私は転職活動をしてここにいますが、こんなにいい社長は、今までいませんでしたよ。本当に。社長の洞察力には頭が上がりません。俺は照れつつも、社員から、そして父からの、嬉しい言葉に胸を弾ませていた。翌日、会社に水田さんから電話が入る。言い忘れていたが、退院した水田さんには、念のため3日間自宅療養してもらっていたのだ。不思議に思って出てみると、
社長、助けてください、伊藤課長が。ずっと私の家のインターホンを鳴らしてて。なんだって。電話の声に耳を澄ませると、確かに聞こえる。水田、お前のせいで。俺は知らなくていいことを知ってしまったんだ。お前、さてはわざと倒れただろ。何か言わないと気が済まない。出てこい。それらは、間違いなく伊藤さんの声だった。そしてついに、その発言は次第に物騒になる。早くドアを開けろ。ドアをぶち破るぞ。これは完全にレッドカードだ。危険だと思った俺は、水田さんに告げる。水田さん、一旦この電話は切って、スマホからかけ直す。すぐにそこに行くから待ってて。あ、スマホからかけ直したら、繋いでおいてね。そう言い俺はすぐに席を立った。社員には、水田さんの危機だと簡単に伝え、急いでタクシーに飛び乗ったのだった。そして水田さんのアパートに着いた俺は、まだ大声を出している伊藤さんを目撃。インターホンの連打だけでなく、ドアノブをガチャガチャと回している。女性をこんなに怖がらせて。こいつは、伊藤、いい加減にしろ。俺はついに、さん付け、も忘れて叫んでいた。すると伊藤はハッとした表情でこちらを向く。会社でみんなを不快にさせただけじゃなく、女性を追い詰めて恥ずかしくないのか？しかし、もはや彼はかつての伊藤じゃない。この女のせいで、社長の学歴を知ってしまった。それも、こいつが倒れたせいだ。言っていることが尻滅裂だ。俺は昨日彼に告げたことを、再度復唱。中卒、高卒。あなたはそれでしか、人の価値を見出せないんですね。こうやって人に迷惑をかける前に、もううちの会社から出て行ってください。これは口頭ではあるが、事実上懲戒解雇通告だ。その時、パトカーがタイミングよく到着。俺がタクシーの中で事情を説明し、伊藤のことを通報していたのだ。俺は警官に事情を改めて伝えると、たった今していた行動も決め手となり、伊藤は付きまといの現行犯で連行された。水田さん、もう伊藤さんはいなくなったよ。よく頑張った。もう大丈夫だ。俺の声に安心したのか、水田さんはドアを開ける。よかった。表情も思ったより落ち着いているな。現場に残った警官から、俺は通報者として、彼女は被害者として、事情聴取を受けた。そして、一通りの聞き取りを終えた警官は、彼女の家から去っていった。社長がかばってくれて。そして今回も、こうして助けてくれて嬉しかったです。でも驚きました。社長も中卒だったとは。そうか。昨日の会社での惨劇の際、水田さんはいなかったから初耳か。今度機会があれば、話してみよう。そして中卒でも立派な仕事ぶりだと、きちんと彼女に伝えよう。ははは、そうなんだよ。今度語ろうか。今は水田さんを休ませるのが先だ。俺はそう言って、彼女の家から会社に戻ったのだった。後日、伊藤には総務担当を通じ、正式に懲戒解雇手続きを行った。そんなに中卒を目の敵にするなら、大卒の社長の会社を探して働けばいいんだ。しかし、俺は忘れていた。彼は警察に連行されたのだ。警察からも事情聴取を受けた伊藤は、逮捕され、前科持ちとなってしまった。前科持ちの人材を雇おうとする会社など、ほんの一握りだろう。
水田さんの部屋のものを壊したり、実際に彼女へ危害を加えたりしなかったため、逮捕後にすぐ釈放されたらしいが、再就職をするというのは、かなり難しいだろう。そしてこれは、俺自身も予想外だったのだが、彼が学歴に固執し、中卒を貶める言動に、警官は少し疑念を抱いたようだ。伊藤は家庭環境で心が壊れてしまったと判断され、今後はカウンセリングを受けることになった。ちなみにこれらの経緯は、被害者である水田さんから聞いたものだ。伊藤課長。これからお辛いでしょうね。あんな目に遭わされておいて、なおも彼の心配をする水田さん。やはり、俺の人選に間違いはなかったと、俺は密かに温かな気持ちになるのだった。そして数日後、まだまだ暑い日が続く中、会社のメンバーで納涼会を行うことにした。居酒屋の個室を貸し切っていったのだが、ちょうど隣に水田さんが座ってくる。俺たちはそれぞれの身の上話に花を咲かせた。俺、水田さんの入社面接のこと、今でもよく覚えているよ。やめてくださいよ。そんな昔の話。水田さんは照れているが、俺は当時、まだ中学生だった彼女を思い出す。私が住んでるところは田舎で、買い物をしようとしたら、かなり手間なんです。でも通販だったら、ゆっくり商品を選べるし、何より、欲しいものが家に届くからありがたかったです。この事業は、絶対に伸びると思います。当時15歳だと思えないような、はっきりとした意思を伝える力。そして彼女の場合は、ご両親が他界されていた。祖父母の年金に頼って高校進学するよりも、すぐにでも社会人になって恩返しがしたい。そんな強い思いも伴っていたのだ。しっかり者の中学生の女の子が今、こうしてうちの即戦力になっている。俺たち。なんか似てるね。お酒の席だからだろうか。俺は社長の身分ということを忘れ、いつの間にか俺、と表現していた。いや、もしかしたら、話す相手が彼女だからか？そう考えていると、ふと床に置いた手に、体温を感じ、そちらに目線を移す俺。きっと偶然だと思うが、水田さんの指先が、俺の手に触れていたようだ。でもなぜだか、お互いそのまま指が触れたまま、しばらく時間を過ごすのだった。私の同僚がお嫁さんに来てくれるとは。そうつぶやくのは、実家でのんびりしている父。実はあの居酒屋の一件以来、水田さん。いや、マキコに俺は数ヶ月後に思いを告げた。職権乱用だと思うなら断ってくれ。でも俺、水田さんのことが好きだ。すると、私も社長が同じ境遇で、心強かったです。ちゃんと芯を持っている社長に、私も惹かれています。幸いにも、彼女と思い合っていたと分かり、そこから交際がスタート。そしてその3年後に、俺たちは結婚した。今はマキコと一緒に実家に寄ったのだが、マキコ、そろそろ伝えるか。そう妻に耳打ちをし、彼女も嬉しそうにうなずく。父さん、母さん。俺が両親に声をかけると、マキコのお腹にそっと手を置いた。今日は嬉しい知らせがあるんだ。実は、その時の両親の感動の表情は、これからもきっと忘れないだろう。